から見えるのかな。見えないか。見えないか。あ楽それはそれ。あ、言ったよ今。言ったよ、ほら謝りに行ったよ。楽楽楽楽いね。全力で車に戻ってった。楽監督ですか。ん？そこで待ってんの？終わるまで。さて。終わりました。ファイヤーしてない。ファイヤーしてない。日本スカスカだった。うん。なんか明るくなったね。明るくなったね。
高くないうん。高くないあ、外14.8度。寒いかもしれないけど。どうしよう。傘使ってるか。お疲れ様おです。疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、これで楽、はい。どうですか？全然見えなかった。余計なことしてる。苦味じゃなくて、ポップがする。だから、麦か。好きならこれ使っていい。こっちの大きな。はい。森のテラスって5時から入ってる。行ってるとこ、うん、どうした楽どうしたちょっと待って。なんかすごいんだけど。どうしたの気持ち悪い。楽、びっくりしたな。今いらないみたい。置いとこう。やっぱり大きいのダメなの。お好きなものってこの熱いんだよ。そうきたか。ってことは、切って使えば。これが、あれだ、薄いやつ。薄いやつ。薄いのやけど、別に熱いのでもいいよ。任せる。ねんねするの。ねんねですか？ねんね。12.7 度。外は 18.9。18.9。外はね。いや、もうちょっと冷え込んでんだろ。出てる。そうでしょ。おでんです。おでんです。やっぱり大きいの買っとけばよかったって感じだよね。そうなんですか。違う。よくわかんないけど。出るちゃんと。さっき入った。入るとき出れなかったってなんだ、日本語今おかしかったですもんね。おかしかったよね。ね、大丈夫ですか？なんか忘れ。入れていいんですか？うん。お座り。お座り。お座り。よし。
集中。なんか倒れちゃうよ。たく。ね寝てて。来たんだけど今。